皆さんこんにちは。健康の時間です。秋、私たちの練習は、前回の話はイメージとして、西向き白いの木は自分の肺と腸に入る以外に気をつけることは、実際この時にスポーツの秋だから、身体能力の伸ばすの時期もこの時期です。だから普段はその強さ、運動のここの時期はもう少し増えて、自分の記録はもう少し挑戦してみてもいい時期です。もう一つは精神の関係では、この時自分の迫力を高まるの時期です。よく練習して肺の呼吸は良くて、肺は強くなると、そうする声も自分の気持ちも違う、迫力をどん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 増えるでしょう。普段気が小さいの人、もちろん肝臓と関係あるですけど、でもその表現は気力ないとか声小さいとか、そういうようなのはこの時期で、迫が強くなるとだんだん改善になるでしょう。こういう時期は実際呼吸法の練習も重要な時期です。呼吸はよく肺使う、肺の機能は強くればいろいろ方法使う効果ももっと出てるでしょう。だからこの時期にもうちょっと呼吸も普通よりもっとたくさん練習して、そうすると肺と大腸、あるいは自分の精神の迫力も強くになるでしょう。そうすると毎日毎日元気で、いろいろ困難を挑戦乗り越えるできるでしょう。